申し上げます。ベルゼリアより帰還してきた光の勢力が帝国領内に侵入してきた模様です。来たかエルヴィン。どうなされますか。決まっていよう。エルヴィンを撃つ。それで光の勢力は勢いを失うだろう。レアード、兵を率いて奴を撃て。聞こえなかったのかレアード。わかりました。兵を率いて彼らを迎え撃ちます。すまないな。本来なら私が行かねばならないところだが、何分手が離せない状態なのでな。レオン様、言うなレアード。帝国を維持するには仕方のないことなのだ。そろそろ帝国の領内に入ったな。おそらくレオンは俺たちに兵を差し向けてくるだろう。気を抜かないでくれ。レオン、ナーナ姉さん、大丈夫よ。きっとなんとかなるから。敵です。待っていたぞエルヴィン。レオン様のご命令によりその命頂戴する。レアードか。俺たちは戦いに来たのではない。俺たちが戦うことは無意味だ。問答無用。やるしかないのか。我が命に従い、その姿を現せ。